皆さんこんにちは。ワールドラバーマーケットのグッチーとクラさんです。今回はちょっと特別編ということで、こちらのヘキサ HD ですね、まあ、ちょっとワールドラバーがかなり力を入れているラバーなんですけど、こちらをちょっと一緒にクラさんと対談っていう形で、まあ、自由な感じで話をしたいと思います。はい、はい、じゃあクラさん、実際このヘキサ HD すごいラバーってのも分かってると思うんですけど、やっぱりこのラバーの一番のメリットって何なんですかね。あのですね、はい、あのまあ、今まで自分いろいろラバー紹介してきて、はい、まあ、ジーニアスオプティマムいろいろありましたけれども、はい、あのですね、カット台から遠いエリアに関しては資格はないんですよ。はい、あ、はいはいはい、あの台から下がれば下がるほどむしろ有利になるようなイメージなんですけど、はい、やっぱドイツラーバーって弾みますし、そうですよね、柔らかくて力入れなくても、はい、コントロールしやすいじゃないですか、っていう感じで飛んでてくれるイメージありますね。はい、でもぶっちぎりのショートサービスとかを取るのがすごい怖いんですよ。そうですね、あのどこ飛んでっちゃうか、そうです急にそのいつも その後ろでラリーするっていうのが気持ちだと、はい、やっぱりそこで急に手前にボールが来るような細かいのがいると、こうやって手伸ばした時にパーンっていっちゃうんですよね。ちょっとなんか自分の力量以上のなんか、ね、コントロールしにくさってあるじゃないですか、はい、あ、はい、そうですね、柔らかいラバーって、はい、そうですね、まあ、もちろんそれはメリットデメリットであるんですけれども、はい、ね、あのこのヘキサ HD はですね、あの自分でミリハリがつけられるラバー、あ、だから自分であれですよね、飛ばしたり止めたりっていう音がちゃんとできるで、ね、できるラバーですね、はい、あのまあ、以前のパイロットアドバンスの時も、まあ、それに近いものがあったんですけど、はいはいはい、ただあの場合はあまり切れ味が出なかったと。はい、そうですね、どちらかというと多分味なんだけども、はい、安定感が売りの感じですね、売りだったんですけどね、はい、でも今回はそれにプラス回転量、そうです ね、もうヘキサ AC ってもむちゃくちゃ引っかかりいいですね、はい、めちゃめちゃ切れます。はい、はい、そしてあと攻撃力もすごい、そうですね、はい、自分の攻撃マンからしてもこれはやばいですね。本当カットを織り交ぜながらのドライブなんて本当に今までの、はい、打ってきたラバーの中でもダントツの9位ですね。そうですね、はい、実際クラさんの球を受けてるとボールがうわって一気に来るんですよ。攻撃された時のそのバウンドした後にまた加速しだすみたいな、はい、そういう感覚ですね。なんか失速してる感覚が全くないんですよね。その柔らかいドイツ系のラバーっていうのはどちらかというと失速しそうですよ ね、相手コート入るとなんかちょっとこう止まっちゃうような、だから逆に言ったらドイツ系のラバーの選手の球っていうのは私は取りやすい傾向ですね、その球威自体は そこまでないけど速さと音でこう飛んでくる感じなんで、当たれば入っちゃうような感覚があっちゃうんですけど、このラバーは当ててるだけじゃ持ってかれるそんな感じですね。うわってラケットこう重みを感じるようなラバーですよね。あと意外とですね、はい、まあ、ドライブに関しても回転量がすごいので、そうですね、ドライブの回転はもう高い位置ですね。なんて言うんですかね、バウンドが沈むような、はい、そうですね、それは中国製ラバーっぽいところもあるんですよね。それだけ回転量が多いドライブが打てると、はい、そうですね、はい、でもちょっと実際ちょっと大会でクラさんの方ヘキサ HD 使ってたんですよね、はい、でその球見てたんですけど沈んでますもんね。結構ですね、まあ対戦相手の方が、まあね、地元の大会だったもんですから、そうですね、顔見知りの方が多かったんですけど、はい、いつもとなんかやっぱり弾道が違うと。あ、そうですね、打った後、球が沈んできたよ。あ、なるほど、じゃあこいつはちょっと別物だからっていうことですね。何使ってんのって言われたんですけど、はい、いやいや、ゲーム前にラケット交換してるじゃないみたいなそうですね、確かに、ま、えみたいな、あ、でその時に多分、あ、まあ、いつものまあ、パク粒だろうなっていう感じでさらっていう感じで多分見たんでしょうね相手の方は見てねえじゃんみたいなまあでもいつもその同士打ちのような感覚だったら、まあそうですね、ラバーとかそこまで見ないですよね。見ないですね、まあ、はい、粒とかね、そういうのは見るんでしょうけど、はい、うね、あ、裏ねみたいな、裏だったらもう別にそこまで突っ込まないですよね、いつものと一緒でしょっていう感じになっちゃいますよね。やっぱりカットの弾道もやっぱ違ったらしいんですよ。はい、結構前のカットの時は浅く入ることも多かったんですけど、はい、今回結構深く入ることも多かったので、はい、やはり試合終わった後、はい、なんかラバー変えたなんて言われて、はい、今変えたは変えたんですけどね、はい、そうですね、まあ見てるんですけどね本当に変えたけど責任は取らないよみたいな、そう、ね、感じですね。だそのぐらいやはりですね、まあ、今までその選手の方ともいつもフルセットで負けたりとか、結構自分その
部が悪かったんですよ、はい、そうです、ね、それが今回ストレートの 3-0 で勝たせていただいて、はい、もうこれラバーのおかげなのかなと、ね、そうですね、思ったりして、しかもやっぱりクラさんはカットマンってことで、はい、やっぱりカットマンの方って同士打ちに弱いんですよね、きついんです、やっぱりそのカットの変化とか切り方、ナックルの仕方とか読まれちゃうんですよ、読まれてるんですよね、だからカットマンってどちらかというと同士打ちは、まあ、皆さん嫌な顔なんですよ、されますよね、自分はまあこの組み合わせ見た瞬間終わったな、その対戦表を見た瞬間はあ同士打ちが近いよみたいな感じですか、でしたけど、はい、なんとストレートで、そうですね、自分も実際見てたんですけど、自分びっくりだった、あ、クラさんすんなり変わってる、そうそう、あれだけ苦戦してるっていうなんか前からその言ってたのに、ね、実際の試合は結構あっさり、そうですね、まあそれはやっぱり同士打ちでも聞く、聞いたですね、今までと全然違う球質だったっていうことですよ ね、 そうですね、その初対戦のような状態ができたラバーですよね、はい、そうですね、じゃあ結構あの緩いドライブをバック粒に集めてくるタイプの方で、はいはい、フォアはあんまり打ってこなかったんですよ、フォアに打ってくるとドライブで打ち返されたりとかされるもんでしたから、はい、バック粒だったもんで、はい、バック粒を集めてきたんですけど、はい、たまたま当日バックの調子が良くてバックカット切れてたんですよね、なるほど、で多分相手が考えてフォアを切ったんですけど、したら今度そのフォアに今度ハマってしまったんで、あ、なるほど、はい、お、なかなか展開としてはなんか自分何もしないんですけどうまいこと言ってしまったみたいな、あ、なるほど、はい、このラバーのおかげでもありますね、じゃあかなり、あ、なるほど、すごいですね、ちょっと慣れるのはちょっと時間かかる、はい、そうですね、さすがに他 の、 そのドイツ系のラバーと比べると似たようなラバーがないっていうところから、あれですよね、フォア打ちとか言ってても最初全然違う、ね、あれこれ本当に性能いいのかなって一瞬ちょっと思っちゃう時があります、あるんですけど、そのぐらい、でもちょっともうちょっと使ってみなっていう感じでちょっと使われると、ね、その性能の良さって徐々に分かってきて、なんか気づいたら変えられなくなってるっていうような、まあ、クラさんのような感じになっちゃってるんじゃないかなっていう感じの、ね、自分個人的にはですけど、はい、あの日本式のペンのドライブマンの方、はい、ペンドライ、はい、今もうちょっと少なくなりつつありますけど、はい、あのペンのドライブマンの方はこれすごい武器になると思うんですよ、あ、そうですね、やはりフォアのドライバー強烈になりますし、はい、ループの回転はすごいですし、そうですね、はい、そうです、バックのブロックもかなりいいので、そうですね、これ弾きいいのでバッ、だからペンって言ったらバック弱点なんですけど、そのショートも早く押し出せるんで、はい、それでそのドイツ系らしくない小技が効きますので、やっぱりペンって言ったらその小技の払いとかやっぱうまい、重要じゃないですか、重要になってくるんですよね、はい、そうですね、やっぱそう思うとこのヘキサ HD いいですよね、シェイクのヨーロッパタイプの方もいいんですけど、はい、そうですね、ヨーロッパタイプ、実は自分的にはペンホルダーのドライブマンの方が一番、そうですね、台から下がっても後ろからでも硬いから腰負けせず、ネットミスせずグッていきますね、持ち返せると、はい、あの盛り返せると思うんですよ、そうですよね、ちょっと苦しい体勢、やっぱペンドラの方って苦しい体勢で使えて突っかえながら打つこと多いんですけどね、そこでこのラバー押し負けないからグワッて持ってきましたね、そう、はい、じゃあこのいいんですよね、ペンドラの方はあとですね、結構シェイクで、はい、あの柔らかいドイツラバー使われた方結構多いかと思うんですよ、はい、そうです結構多いです ね、 ですね、実際、はい、で自分なんか、まあ、カットマンの立場と言わさせていただきますと、はい、もう両面大柔らかいドイツラバーを使ってると、あ、下回転に弱いかなとか、あ、なるほど、あのそうです、ね、切っちゃえば勝てるかなとか、そうです、ね、なんかその今ラケット交換の時にそういうイメージを持って臨むことが多いんですけど、はい、あのですね、このヘキサ HD は下回転に強く打つドライブってなかなか難しいんですけど、はい、そうですね、角度打ちとループが非常にメリハリ強いんで、スピードドライブをなくしてでもその2つがすごいメリットが出てきちゃうんで、3球目も結構逆に自分カットマンの立場から言わせるとループと角度打ち使い分けされちゃった方が余計そうですよね、なんですよ、カットマン的にはもうガンガンドライブで来いっていうような感じの方がやっぱ一番やりやすいですもんね、はい、それをループとループとスマッシュって結構展開的には全然違うじゃないですか、そうですね、やりにくいですね、ですからね、その柔らかいドイツラバーを使われている方なんかは一度フォア画面ですね、はい、そうですね、画面にも使ってもらいたいんですよね、多分その台上のやりやすさにあったら驚かれると思います、あとサーブの切れ味とか、はい、やっぱり試合中とかでやっぱサーブっていうのがやっぱ一番大事かなって、はい、自分もやっぱもう、ね、緊張したところでサーブ一本ぶち切ることができたら
はい、それで勝ち逃げっていうのがやっぱできるんで、ドイツ系のラバーはやっぱ柔らかいんで、そのサーブじゃなくてラリーしなきゃ点数取れないっていうね、やっぱどうしても出ちゃうんですけど、そこまでしなくてもその手前でしっかり点数取れるんで、このラバーは結構そういうところで精神強い、そうですね、引きもいけますよね。まあ、自分これ使ってみてですね、はい、サーブの回転量確かにあるんですよ、はい、まあ、個人的な感想としては、はい、回転量は増えてるは増えてますけれども、はい、それ以上に自分がいやこれいいなと思うのは、はい、サーブの高さなんですよね。こうポンポンっていかないんですよね。もう台にこう滑るように低く低く飛んでいくので、じゃああまり打たれにくい感じですか。そうですね、いきなりそのレシーブからエースを取られるようなサーブが出にくいと。それ結構カットマンからしたら大きいですね。大きいです。やはりどうしても台から出るか出ないかぐらいの長さのサーブを出して、はい、引っ掛けさせて展開に持っていきたいところはありますので、はい、そこを柔らかいラバーを使ってしまうとちょっと思わずわずっちゃったりとかして、パカーンなんてはたかれちゃうケースあるんですけど、確かに結構球筋低いので、むしろ自分は回転量よりもそのサーブの低さですよね。これをちょっと自分は押したいですね。はいはい、なるほど。ただ回転かかるだけじゃないよ、ないよってことですね。じゃあ2つの効果があるからよりサーブが効くっていうことですね。でなおかつそれをバック面に打ってくれると助かるっていう。フォアに打たれるとちょっと怖いんですけどね。はいはいはい、バックだったら粒で、はい、さらに返せるってところなので、そこでハマってくれる。はい、なるほどな。なんか結構なんか自分のプレーに幅ができたんじゃないのかなって今回使ってみて思いました。はい、それすごいですね。はい、今クラさん実はちょっと話変わっちゃうんですけど、はい、急成長中ですね、クラさん今。そうですか。はい。そうですか。はい、安倍さんと昨日話してたんですけど、安倍さんも一言で、クラさん急に強くなったよね。自分も前々から安倍さんに向かって同じこと言ってたんですけど、本当に強くなったねって安倍さんが言ってたんですよ。そうですか。クラさん変わったねって言って。そうですね、全然自分もしかしたらラバーのおかげかもしれないですみたいなことを、まあ、冗談っぽく言ってたんですけど、特段体鍛えてるわけじゃありませんしね。そうですよね、クラさんそんな毎日うわーって卓球練習やってるわけじゃないんで、はい、だから、まあ、もうラバーのおかげでも、ね、もう結構入ってるんじゃないかな、はい、それぐらい自分もその見てて球筋がかなり良かったので、はい、クラさん結構合ってるなっていう感じを受けましたね。やっぱりですね、吹き上がるカットってなかなか出ないんですよ。そうですよね、はい、吹き上がるカットですからね。低くて吹き上がってくるんで、そうですね、自分も結構こうやってカット打ちするじゃないですか。その時にやっぱボールがうってやっぱそうですよね、上がってくる感じですよね、気持ち。やっぱ回転がすごい強くかかってるから、なんかうわーって上がってる、はい、こういう感じなんですよね。今ちょっと極端な軌道する。だからなんか体も自分もカット打ちしてるにもかかわらず上に上がっちゃってるんですよね。その足上がってこうやって上げちゃってドライブしちゃって、こうするとやっぱ自分を打ち込めないんですよね、いいドライブが。でもその時間分だけ自分稼げてて戻れてるんですよ。そうですね。ああなるほどなるほど。じゃあ自分がそういうところで上に上げてる分だけさらに時間が、自分はそのより有利に、はい、あ、台のそばに近づいていける。はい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 、はい、なるほど。でそこでまあ反撃するなり、またカットするなり、なるよりなんかプレーが広がったなって感じしますね。はい、それでもこれ怖いですよね。いきなりそれでカット、それ上がってくるわ。で、急に目が覚めるような攻撃されたりとか。結構あれですね。カットマンの方もめちゃめちゃいい感じですね。これはすごいっすよ、本当に。これはやばいですね。はい、実際、まあ、アンドロのその契約選手っていうのも100人ぐらいいるみたいなんですけど、その中で 70% の人がこのラボを使っているっていう情報が入ってきたんですよね。だから、まあ、カットマンは多分その中に多分100人の中にいると思うんですけど、カットマンの方も多分使ってますし、もちろん攻撃の両ハンドのスタイルの方もかなり使ってるってことですよね。まあ、アンドロの契約選手は日本の選手だとそんな聞かないんですけど、それは多分ヨーロッパのスタイルの強い人にはすごい打ってつけのラバーってことですよね。ただ自分はやっぱ思いましたけど、はい、ドイツラバーって台から遠ければ遠いほどなんかよりいい感じするじゃないですか。はい、そうですね。でも台上はいまいちっていうのはですね。でも後ろから勝負だっていうイメージがあるんですね。後ろも OK なのに、はい、このラバーに関しては前も OK。そうですね、前も OK ですね。本当にですね、プレーの領域選ばないんですよ。結構その相手によってはあれですよね、
後ろ対後ろが得意な選手と当たっちゃうとやっぱきつい。それで例えば もしかして自分よりも強い選手だったらもう勝ち目ないですよね。そうですよね。そうするとで元から前で勝負できないんだったらもう勝ち目が見えてこないんですけど、その格上の選手がたまたま前がそんなにうまくなくて後ろがめっぽう強い選手だったら、その自分も後ろが得意だけどこの時は賭けで前で勝負してみようっていうことがこのラバーだったらできちゃうんですよね。でそれで前でしっかりきっちりできて先手取れて早い展開で攻めれたら、あ、勝っちゃったっていう展開になっちゃいますもんね。そういうことができちゃいますよね。まあ、そういう戦術転換ですか、前でプレーしたり後ろでプレーしたりっていうことがまあ攻撃マンからしたらできるんで、まあ、かなり安心できますよね。そう、取りこぼしたりとかしないですよね、相手に対して。それぐらいすごいですね、攻撃も。でこれ自分の場合ですけど、あの今回その厚さの 1.9 ミリと、あ、そうですね、2.1 ミリ2つ試させていただいたんですけど、はい、あのですね 2.1 ミリの方が食い込む感じが非常に強いです。あ、やっぱスポンジはそれは厚い分だけ多分ラバーに食い込む量が増えたっていう感じですかね、はいはい。なので、はい、あのより球離れが多少遅くなるんですよ、 2.1 の方が。あ、はい、持つ感じが出るからってことですね、はい、若干その影響で相手の回転の影響を受けます、はい、あ、なるほど、はい、持つ分うっとなりますか、はい、ですから攻撃方の方はおそらく 2.1 の方がいいんじゃないのかなと思うんですよね。あ、なるほど、はい、やっぱラケット弾みますんで。そうですね、自分の場合ラケットやっぱ弾みませんから。そうですね、ボール持ちますので。カット用のラケットだとやっぱり飛ばないんで、はい、そうですよね、ちょっとやっぱ球離れを早くした方がいい方向に出たので、球離れの速いっていうのはやっぱり 1.9 ミリって、はい、まあ、圧っていう圧されてるんですね。そうですね、その方が若干球離れ速くなってくれますんで、バランスがちょっと整うかなって、はい、バランス整えられるかなと。ああ、なるほど、はいはい、そうですね、逆にそのカーボンラケットとか。そうですね、今攻撃前の人、まあ結構の方が特殊素材を使ってるんですけど、はい、やっぱそういう方には 2.1 の方が自分はちょうど 2.1 ぐらいの厚さだと食い込みが良くなるんかな、出てくるかな、はい、っていう感じですか。そんな感じしますね。なるほど、はい、なるほど、そうですか。まあでも 1.9 と 2.1 であのラバーで、それで 1.9 はコントロール重視とかそういうのは何かありますかね。そうですね、あの特にはないかとは思うんですけど、はい、あのやはりラバーが薄い分だけあのなんていうんですかね、あのその食い込みがないじゃないですか、はい、 そうですね、その分だけあの弾かれやすいとか。あ、なるほど、ちょっとやっぱり弾み、あの弾が速くなりますんで、はい、若干その弾かれやすいっていうのが出てきますけど、はい、2.1 の方がその場合はやはりしっかり持って、しっかり持ってくれる方がいいんじゃないのかな。はい、なるほど。はい、じゃあ、まあ、まあどっちがコントロール性能いいかって言われると、じゃあまあ結構どっちもどっちかな。どっちもまた違う。ちょっとメリットはちょっとそこでまた違ってきちゃうんで、その人のケースによって変わってきちゃいますけど。ね、はい。なるほど。分かりました。はい。はい。ですね、まあ、いや、すごいラバーですね。そうですね。やばいですね。はい。ね、かなり革命的なラバーですね。はい。はい、まあ、そういう感じで、まあ、ヘキサ HD の倉さんと対談でした。ありがとうございました。